はい、こんにちは、ピースの渡辺です。今日はですね、またまたありがたいことにね、健一の磨きの方をね、YouTube を見てくれてたお客様の方よりご依頼いただきました。エクストレイルです。黒のエクストレイル。今ね、健一ががっちりと磨きの方をまずやってもらってます。磨き入れてから、コーティングの方ねやるようにはなるんですけれども、黒で結構ね、あの磨き傷っていうか洗車傷って言ったらいいのかな、案外出てました。まあ、ちょうどねこっち側磨いてて、まあ、今からほぼそこなんですけども、この変わりようをせっかくだからちょっと今取っていきます。もう区切りが見えてるよね。結構変わりますよ。ちょっとただ撮るだけの動画になっちゃうけど、一回撮ってみますね。分かりますかね、ここの区切り境目ね、分かるね。結構こっちがもう磨いた後でね、テロテロで、こっちがまだ磨く前。動画でこの洗車傷が映るかな。結構ねパッと見分かんないんですけども、この洗車傷が、黒はねどうしても出ちゃうんですね。で磨きを入れてこんな感じで、まあ大体落とせるかな。いいよ、検知やって。はいはい。黒なんでね、やりがいがあるね。本当に、これただね、検知でこんなやって普通にやってるように見えるけど、私なんかだとね、下手くそだから、この磨きた後に、オーロララインってワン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 っていう風なオーロラが出ちゃうんですよ。オーロラのようなね模様というかさ、出ちゃうんですけども、黒はね非常に出やすいです。ただ黒は磨いた時に変わりようがすごい。今回のこちらのエクストレイルはね、本当にあの磨きがいがあるような状態で、めちゃめちゃ楽しみです。いいね。もう一箇所こうやってやっただけで全然違うもんね、これね。なケンジな、変わりようが結構あって、おもせえべやってて。変わったらおもせえべって。なあ。なんなんだ、どうしたんだどうしたんだ。ちょっと待って、これ洗車傷がだいぶ消えるよな。検知が映ってんもん、ほら動画で俺が、おめがほら反射して映ってる、ほらなんだ、何をめ決め顔してんだおめ例えばこれがほら結構ね、これが磨く前くすんでるような状態から磨いてるところはこんな感じで、いいね。よし、おお、いいよ。じゃあ刑事引き続きお願いします。ボンネットは今磨きの方が終わってるのかな。
そうだね。で、こっち側が今からかな。今からですね。とりあえず、全部磨き終わる前の状態、とりあえずは磨く前の状態一回ね。この辺のが洗車のね、擦り傷、洗車傷、タオル傷っていうのかな、何なんだろうね。結構よーく見るとね、目立っちゃいますね。でもしっかりと磨きを入れて、綺麗に仕上げの方をやらせていただきます。今ね、磨きの方も全て完了いたしました。そんでコンパウンドのカスも全部洗い流して、今最後コート剤の塗り込みをやっているところです。黒だからね、だいぶ変わるね。今日太陽の光が強いから、この塗り付けとかね、洗車の時にも結構ね、時間との勝負みたいなところもあります。今回のこのエクストレイル、なんだかんだで、4時間から5時間までかかんないか、4時間ちょっと、5時間手前だね。4時間ちょっとの仕事、磨き内容ですね。磨きコーティングか、大きいがんね、エクストレイル。あと最後に、コート剤塗り付け終わって全部完了したら、またね撮っていこうかと思います。今ね、ケンイチかなり集中してやってるんでね。やっぱ黒はね、本当最後のこの仕上げの時、結構本当太陽の光の下でやるからね、余計だけど、もう一気に仕上げないとシミになっちゃうというかさ。現地根気モードをやってますんでね、今日は構うのやめときます。あと終わったら構います。じゃあもう少々お待ちください。はい、今、外装の磨きコーティングが全部終わりました。いいね、テロテロツヤツヤです。だいぶ綺麗に、光沢の方も出てるかな。こんな感じですね。鏡のようになっております。いいですね。今回だいたいね、4時間ぐらいの作業でやらせていただきました。で、今回のこちらのエクストレイルの磨きコーティングの方の料金が、3万円で今回ね受けさせていただきました。キレキレになりましたね。やっぱ黒は磨いた時のこの艶の出し方が、艶の出方が気持ちいいね。本当に見てて気持ちいいもん。テロテロですね、テロテロ。これお空がちゃんとね映ってますんで、これいいね。まあこんな感じで、磨きなんかもね無事でやっておりますんで、何かある時にはまたどうぞご相談よろしくお願いいたします。バイバーイ。